今日6月19日は全国的に強烈な日差しが照りつけて真夏日のところが多かったと報道されています。これから先の梅雨入りの見通しですが、関東甲信は過去最も遅い6月23日までずれ込む可能性が高くなっているそうです。記録的に遅い梅雨入り後は一気に梅雨の最終ステージに突入する形になるそうです。北陸や東北を含めいきなりやってくる梅雨の大雨に十分な注意が必要になります。そして7月に入り早々の段階で真夏期へ突入する可能性もあり、猛暑到来、熱中症への警戒が必要になります。私たち人間の生活とは切っても切れない関係にある気象情報ですが、近年は突発的な大雨など異常気象が増え、災害への備えなども必要な場合があるので、今後の情報を確認するようにしてください。